第1回は本、生まれは日本、育ちは香港、香港在住歴40年以上の日本語がちょっとおかしなケンタがお送りする香港ケンタチャンネルです。このチャンネルでは香港の三面記事的なニュースや香港に住む日本人の方々に何かお役に立つ情報が配信できたらいいなと思って、毎週月曜日から金曜日朝8時半までに配信できるように頑張っております。ちょっとね、先週に続き今週もね、まだちょっと体調が治ってなくてね、声が腫れてないですが、今日も頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。さあ本日2月5日月曜日です。現在時刻7時27分です。本日最高気温21度、最低気温17度で曇り時々雨です。降水確率 20% なのですが、今日はね、傘を、折りたたみ傘をね、カバンに入れて歩いた方がいいかなと思います。またね、今週ね、ちょっとずつ寒くなっていくので、今日はまだいいんですが、明日以降、ちょっとね、畳んでね、持ち歩けるような、暖かくなれるような、あの上着とかね、持っとくといいのではないかなと思います。以上、天気予報でした。続きまして、香港ドル日本円相場やっていきたいと思います。現在の1香港ドルは19円でした。続きまして、ビットコインの価格やっていきたいと思います。現在時刻7時28分です。 BTCUSD の価格は 42,575 ドル17セントでした。さあ今日もゆるっとニュースをやっていきたいと思います。今日はですね、今ね、香港で一番話題の、ニュースとしては、メッシが香港に来たのに親善試合に出場せず香港政府激怒っていうね、そういうニュースですね。まあファンもですけどね、について話していきたいと思います。メッシが香港のプロサッカーオールスターチームとの試合で最初から最後までベンチにいて、出場することがなく、観客が、乱闘を起こして、あのよ払いのね、払いおか金額お金のね、払い戻しを要求してるっていうね、そういう状態が起きています。この日ね、メッシが所属してるチームのインテルマイアミは4対1で香港チームに勝利しました。しかしね、最近ハムストリングで負傷したメッシは、前日の公開練習でストレッチをして、この日ベンチに座っただけで、結局試合には出られなかったということで、観客の不満の声が大きくなり、試合終了10分前にはですね、ヤジが絶頂に達したとのことです。試合終了後に、球団のオーナーであるデイビッド・ベッカムが挨拶をしたんですが、まあヤジ馬がね、ヤジを飛ばす感じですね、払い戻せというね、ヤジが、響いたらしいです。一部のファンはこの日メッシを見るためにツアーで海外から訪れており、こんな中、引退前のメッシの試合を見るために韓国から来たファンもいたとのことですね。試合のチケットは12月にオンラインで販売が始まって1時間で売り切れました。チケットの価格は880ドルから4880ドルでしたね。ただ一応ですね、チケット販売の時にメッシーが欠場してもチケットは払い戻ししないということが記述は書かれていたらしくて、払い戻しは難しいみたいです。で、インテルマイアミが、メッシーを前面に出して香港での大々的な試合広報を行ったため、今回の試合でね、メッシーが活躍するっていうね、期待も大きかったため、皆さんの怒りがね、絶頂に達したようです。まあ、今回の欠場は、コンディションの、ね、状態が悪いということも含めてメディカルスタッフが判断したというふうに言われております。ファンの方々の、失望も、ね、理解はできるんですが、まあ、しょうがないですよね。体調管理も、ね、仕事といえば仕事なんですけど、まあそうですね、いろんなことに備えて、ね、出すことができなかったというのが現状だったようです。まあ、それに対して香港政府側の、発表としては、まあ、非常に失望したと。主催者がファンに説明を書いていると示しています。大型スポーツ活動事務委員会っていうね、政府の委員会なんですが、主催者と、いろいろとこう、今回ね、資金援助をしているらしくて、1500万香港ドルがマッチング費用に充てられていたと。あとですね、100万ドルが、会場の補助金という形で、政府側としてはいろいろと資金を援助していたのにもかかわらず、こういう状態だったので、今回の資金援助もちょっと考え直さないといけないみたいな状況にはなっているようです。まあこれね、人なんでね、
もちろんファンの人の、ね、怒りはすごくよくわかるんですが、まあそうですね、それにしても、体調を崩したりね、今回ね、その前の試合でね、負傷を負ってるとかね、いろいろあるので、ここでね、無理をさせて、選手生命がダメになってしまうぐらいなら、こういった対応になってしまうのも仕方ないのではないかなと私は思いました。ということで、本日のニュース以上です。このチャンネルではこういった香港の三面記事的なニュースや香港に住む日本人の方々に何か役に立つ情報が配信できたらいいなと思って、毎週月曜日から金曜日朝8時半までに配信できるように頑張っております。もしチャンネル登録まだの方いらっしゃいましたら、ぜひチャンネル登録といいね評価で応援いただけるとすごく嬉しいです。すいません、ちょっとね、体調結局週末で直しきれませんでした。なんとかね、頑張って直していきたいと思うので、皆さんもね、体調には気をつけて、過ごしていただければと思います。ということで、今日はここまでとさせていただきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、良い一日を過ごしください。以上、またね、バイバーイ。